何これ。来たー、カサゴー。やったー、嬉しい。おお。よっしゃ。うわー、もうできたー。今日買ったワームでカマスかな。うわー、カマスよ。いただきまーす。うまい、めちゃくちゃ美味しい、マジで美味しい。うまい、やば。カワハギが上だ。これはでかい。あんな形だったっけ？さっきと違くない？どれ？そうあれやで。だってもっと大きいのいるよ。どこ？奥に。2匹あるよ。あ、これお前2匹同じのよ。すごい。あれか。お前タイヤ。おお。ペーな。ペラや。タイヤ。ほんまにでかい。すごっ。左。いや、2匹。どうなんやろう。確かに。いや、ありがとうございます。本当にすごい。うわ、大きい。毒針まで鱗も立ってくれたわけ。おお、かわいいや。
ベラやでこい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 ベラうわ、カワハギやどこれこれ初めて見る何か分からへんマジで初めて見るこれ何やろこれ下置く入った何やろこれ何お前タイかと思ったちょいアイナメちゃうアイナメこんなんちゃう何やろこれ